冷蔵庫にこれ入れてたら節約は一生無理かも。今回は節約ガチ勢が冷蔵庫に絶対入れないと断言した3つのものを紹介します。意外とみんな入れてるやつ入ってます。毎回買うペットボトル飲料、冷やしておくと安心感で何本も常備しがち。月5本で約800円無駄。代わりに水筒麦茶パックで節約&エコ。冷蔵庫になんとなく入ってる調味料、冷賞味期限切りのソース、何年も使ってないタレ、スペースもったいない買い直しが発生しやすい。調味料は使う分だけルールが鉄則。食べない冷凍ストック特売で買って放置。安いからとりあえずで詰め込みがちだけど結局使わず廃棄実質マイナス。月1回の冷凍庫リセット日を作るといいねと思ったら保存してね。